どうも皆さんこんにちは、コスケです。今回は、次こっちですね、ゼウスバルカン降臨の長寿国級に、アオソニアパーティーで、やっていこうかなと思います。多分ねアオソニアは理事長がね多分挙げてると思うんですよ、初日に。ただねやつ確かあの時ねアオソニアのサブにアオソニア使ってたんで、何だったっけ、カリ、急速進化したカリ。でもあれがね一番本当はいいんですけど、僕持ってなくて、まず僕なりの、僕の手持ちで組んだ、アオソニアパーティーをちょっとまあご紹介できればなと思います。アモンと、ヘルメスですね、サブに入れてるのはこちらと、これですね。はい、ここは青オーディン使ってるんですけど、あんまりそのスキルブーストと属性強化要因でしかないので、まあチークフリートとかでも全然代用は効くと思いますし、小回り効いてなおよしみたいなところもあるんじゃないですかね。青オーディンお持ちでない方はまあチークフリート入れていただければ。ただやっぱりヘルメスアーモンぐらいはいないと、あんまりそのアオソニアでアオソニアパーティーを組むメリットっていうのはあんまりないかもしれないですね。はい、なんであんまり代用はまあ青オーディンのところを他のにするぐらいですかね。まあ変換は2枚ぐらいサブに入れておきたいですね。はい、では挑戦していきます。はい、僕一応このパーティーで最初やってました、周回しました。あ、ドット。はい、で、ここなんですけど、盤面的に、まあ、ヘルメス使っていきましょう。で、列で、基本列ですね、攻撃は。まあ、パッパパッパ組んでいってください。そんなやばい火力が必要っていうわけではないので、まあ基本的に耐久です。半分でクリアタイムなんですけど、そこそこ飛ばして10分弱で、今回多分解説込みなので10分過ぎると思うんですけれども、まあその1時間に10分かかっちゃうんで6体5体とかになっちゃうんですけど、まあ、そこそこ安定して周回することができます。で、はい、あーゼロコムにしちゃった、失礼しました。でここなんですけど、火山流の方向、まあ、僕はボルボルって呼んでるんですけど、ただ、メトボル系のドラゴンなんでボルボルしてもらって火をいっぱいこう降って来させるみたいな話なんですけどね、していただくんですけど、まあまあアモン使っていきましょう。火ドロップを水ドロップに変えてくれるので非常に相性がいいです。もしお持ちでしたら、編成してください。ぜひスキルレベルもね、結構上げる機会っていうのはこれまで結構来てるので、あれですね、ガンホーコラボダンジョンとかで出てくるなんだっけ、ペンギンの忍者みたいな、ペンギンってカモメかな、あれは。で、上げれるので、で、ここは軽くスキルをため直しつつ最後アワサニアで飛ばします。はい、あ、でもこれ一応受けれるんですよね、確か。アワサニア使わなくていいや。どのくらいだっけ、ダメージ、あんまり出てないですよね。あ、1万5000か、全然受けれる。やばくなったら、アオソニアのスキルで、やばくなったらですね、回復ドロップが枯渇してしまったら、そうですね、アオソニアのスキルを使って撃破しに行こうと思うんですけど、まあ、できれば使わずに突破していきたいですね。いい具合に回復がつなげてます、運よく。
おっ、うん、多分変わんない、変わんない、よし、いい子や。いきなり性格変わるやつもいるんでね、半分来たら。基本的にそうなんですけど、テクニカルダンジョンは HP30% とかそういうなんか 25% 大きいでね、結構敵の傾向が変わってくるっていうのは多々ありますので、ここは、ヘルメスの変換で突破します。で、水ドロップはね、こうやって変換させられちゃうんですけど、回復ドロップに、まあ、なのでダブル攻撃耐性とか、まあ攻撃耐性とかいるとやっぱいいですよね。で、突破です。はい、で次、ジクリと、我が味方、あれですね、スプラッシュなんとかで水ドロップを作ってくれるんですよ。なんでここでは変換を使わずに突破していきたいと思います。で、攻撃もさほど2万ちょいですので、強攻撃でも十分受け入れます。てか、まあ、むしろ受けれる分の HP は確保したいですね。で、水ドロップを極力こうやって貯めておいて、火を変えろ、よし、一色まとめて最後に消しておくと、変換する色を極力、まあ、降ってきちゃうとダメなんですけど、今闇ドロップを全部処理したんですけど、今降ってこなかったので、まあ、5色闇以外の5色回復含むで、変換してくれるんですよ、まあ、なのでちょっとでも、まあ、水を多く作ってもらうために、まあ、こういう工夫があったりするんですけど、まあ、しなくても問題はないです。ただなんか僕なりのそのまあちょっとした工夫ですね。で、半分切ったらもう火なので、まあまあかわいそうですよね。では突破します。で、次はあれですね、クフリン、ここの2体はアテナ降臨を周回された方なら結構慣れてる、立ち回り慣れてると思いますので、まああんまりきつくないかなと、あっとっとっと回転外れた思います。で、ここでおそらくあれですね、狂人のなんちゃろできて、あ、じゃあ漆黒の狂人か、漆黒できて、で次終焉みたいな攻撃をしてくるんですけど、まあ、全く問題ないと言いますか、はい、まあ、パパッと退治してください。で、次ここからですね、勝負はここからなんですけど、金代わりのエンハンスで吹き飛ばします。ヘルメス、今はまあソニアを使うっていう手もあるんですけど、今ここお邪魔ドロップが降ってくるようになっているので、極力これ以降のところで使っていきたいですね、まあ、特に次のヘラウルツとか、お邪魔ドロップを、まあ、消せるので、はい、突破。で、次なんですけど、ここはもう躊躇なく、倒してください。英語の乾きだっけ、乾かされて、もう負け確になってしまいますので、
情けは無用です。思いっきりぶっ飛ばしてください。はい、突破。で次が アレスなんですけど、ここであれですね、軽く耐久していきたいです。回復振ってこねー、ちょっと振ってこなかったんで、青オーディン使って、軽くというかあれですね、キングアワリンが、溜まり直すまでですね。わお、やっべえな。でここでまた99%攻撃が来るので、回復ドロップを消さずにと言ったいとこなんですけど、消しちゃった。やばいな、降ってこなくなってきた。まあでも大丈夫ですね、こんくらい振っとけば。ここで、青ソニアを片っぽ使って、で次、アモンと、ヘルメスを使って5コンボ以上出す。で列も組む以上。で、こうなった時に味方なんですけど、盤面の今盤面3色なので、水はもう見なくていいかな。水を見ないで組んで、光と闇でしっかり、コンボ組もうぐらいでいいんじゃないかと思います。なんで僕は、この光持って、ここに闇、ここに闇、ここに光以上みたいな感じのコンボを組みたいなと思います。ではいきます。まあ、こんな感じですね。はい、いけいけるっしょ。まあ余裕でした。まあ、最後はね、しっかり変換使って、5コンボを組めればエンハンスがあるんで十分ワンパンすることが可能です。はい、以上、青ソニアでの、ゼウスバルカ攻略でございました。ご視聴ありがとうございます。バイバイ。どうもご視聴ありがとうございました。チャンネル登録はこちら。スマホの方は